では竹畑ダムトンネルに進入します。先ほど携帯がバグったところに到着しました。カメラの調子はよくありません。こちらを第3話とします。端っこまで到着しました。さて戻ります。真っ暗で何も見えません。
以上です。